こんにちは、夢中ピアノタマナです。今日は曲のアナリーゼをしてみようと思います。アナリーゼって何？簡単に言うと曲を分析することです。曲を分析してどういう風な中身なのかっていうことを分かって演奏すると曲に説得力が生まれます。演奏に深みが増します。なぜアナリーゼを始めようかと思ったかというと、この湯山明さん、お菓子の世界ボンボンというこの曲なのですが、とてもアナリーゼしたくなる曲なんです。そしてソルフェージュ力が問われる曲でもあると感じたからなんです。では実際に見てみましょう。この曲は3部形式 ABA'にコーダがついています。 S ドゥは変補調調4分の3拍子の曲です。至る所にクロマティック半音階でベースが下降に順次進行しています。ハーモニーは A のところが A と A'8 小節ずつなのですが、6小節目までは同じベースラインをたどっています。A の終わりのところ、8小節目が S ドゥアの続七、 S ドゥアに解決するようなイメージですね。なのに対して A' の最後はなんと A ドゥア補調調に移っています。B のところはそのまま A ドゥアに行くのかなと思いきや、なんと C ドゥアに行っています。 C ドゥアの続七から始まって、ここもソファミで加工で降りていってますね。そしてこのラージ B のスモール B、ここは4小節4小節に区切られています。最初の4小節も後ろの4小節も、ただし1オクターブでとなってるんですね。そしてその後のスモール C でのの和音になるのかなと思いきや、また半音下がってデスドアになります。デスドアです。そしてこのスモール C の方も4小節4小節で、ベースラインが最初の4小節がソフラットファーミフラットラフラットなのに対して、後ろの4小節はその半音上がってソファシャープミファシャープになります。 C の最初の4小節はデドゥアだけど、後ろの4小節はデスドゥア、ここもズバテンです。ズバッと転調するからズバテン、ズバテンがたくさん出てきます。そしてスモール C の終わり、ここはこの和音、このままデドゥアの平行調のハーモオールに行くのかなと思いきや、ブリッジが魔法のブリッジです。ここはすごいブリッジです。こんな和音が出てきて、しかもこれリズムが変わってるんですね。その後ラージ A'、 ラージ A'に行くと、今度メロディーは見事に最初のラージ A と同じメロディーになります。なのですがベースラインはこんなベースラインに変わります。ラージ A の方のベースラインはこれが
ラージ A の方の A ですね。ラージ A ダッシュの方は、このように変わっています。さあ、そしてラージ A ダッシュの最後、スモール A ダッシュダッシュの最後は、やっとエスドゥアの属七で終わって、エスドゥアのままコーダは終わるのかなと思っていました。すると今度はエスドゥアの主音ミフラットがずっと続きます。その上に長三和音、減三和音、そしてもう一度長三和音、その後は増三和音になるのかなと思うと、これはハードゥア、ロ長調の1の和音になってます。ロ長調の1の和音ということは、 A ドゥア、ここでもまた半音上のミが主音のこれの5度の関係なので、エスドゥアとはあまり関係がなくなります。でもそのまんまエスドゥアに持っていきます。そして最後の最後までクロマティックアプローチ、半音ずつ完全5度で下がって終わり。それからもう一つリズムも変わっています。 A のリズムは1、2、3、1、2、3、うん、うん、それなのに対して A' の出だしは8分9分から始まっています。1、2、3、1、2、3、う、う、これはラージ A もそうですし、ラージ A' のところもそのようになっています。そして B の最初に8分の6拍子が出てきます。これは4分の3拍子は 1、2、3、1、2、3、それに1と2と 1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、6の2拍子が重なり合っているポリリズム、ヘミオラになってますね。そしてこのヘミオラの、すごいヘミオラが出てくるのがブリッジなんです。1と2と1と2と1と2と、まあ8分の6拍子なのですが4分の4拍子にもなります。1、2、3、4、1、そこに4分の3拍子、もともとは4分の3拍子、これを4分の3拍子らしく弾く、1、2、3、2、2、3ですが、ここはどうやって弾くかというと、1と2と3と2分の3拍子のようなリズムになっているんです。なのでここだけは4分の4拍子と2分の3拍子が合体したようなポリリズムになっています。そんなこんななわけで、このお菓子の世界のボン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 、どんなイントネーションなのかわからないのですが、この曲にはいろいろな特徴が詰まりまくっています。皆さんも面白いので曲のアナリーゼしてみてくださいね。